こんにちは。どうぞ我が家をご紹介したいと思います。サロンの方に入ってください。ミキ・ドメストルと申します。よろしくお願いいたします。執筆業っていうのかな。エッセイを2冊ほど出版しております。フランス語でサロンって言うんですけど、日本語で言うリビングとか居間とかそういう場所です。何かこれっていうものをご紹介できたらいいんですけれども、本当寄せ集めのような家となっております。私が、こだわったのはこの暖炉を作る時に作り直してもらったんですけど、その時に温かい雰囲気を作りたかったので、夫の、両親の、田舎の家にはこういった昔はシャトーっていうのは各寝室全部が暖炉によって温められていたので暖炉がいっぱいあったの。でも今はもうそんな暖炉ばっかり使わずに、セントラルヒーティングになっているので、もう使わなくなった暖炉のこういう大理石がそのままこう外してこうグルニエ屋根にこう屋根裏部屋にこう保管されてたんですね。私はその中でやっぱり暖かいのと、このレンガにすごく憧れがあったので、赤大理石、これはランドクルーションの方のものの特産らしいんですけど、赤レンガの、暖炉を選んで、暖炉職人さんを探して作ってもらいました。よく見ると実は割れてたりとかするんですけども、それももうそういうものらしく職人さんの方も分かっていて、上手に本当に津波目が分からないように、作り直していただいたので大変気に入っております。でもこの上の部分をどうしようかっていうのがまだ決められずにいて、今はこれは息子が描いた絵なんですけども、そんなものを飾っています。きっといつかここにフィットする鏡なのか、それが絵なのかわからないんですけど、出会う日を待ってます。あと家具はもう本当にスタイルというよりは座り心地を重要視して選んでいるので、なんかもう本当にルイ16世スタイルやアールデコ、猫足、いろいろと混ざったもう何でもありの家になっておりますけども、なんとなく色は温かめでこう子どもたち夫が帰ってきた時にこうホッとできるような空間作りを意識しています。こちらがサラマンジェとフランス語で言うんですけど、サルアマンジェ、食べるための部屋、要はダイニングルームです。こちらもまだ未完で何を飾ろうかとこう試行錯誤、絵を描けたり外したりというのを繰り返している感じです。もうここでコロナ禍の間はもう3食ここで家族でご飯を食べております。これは知人の画家の方が結婚のプレゼントにくれたものなんですけど、本当に食べたくなるような果物の鉢なのでとっても気に入ってるんですよ。これは義理の両親から、以前アパートに住んでたんですけど、そちらに入居した時にプレゼントされました。このサロンといいサラマンジェといいアンティークというか古臭いものばかりなので、こうやって、モダンなものを加えたらどうなんだろう、もう少しちょっとすっきりするのかなっていうトライアル中です。家族の評判は悪いです。あとこちらの絵などは、この東洋風の絵は日本から私が持ってきたものではなくて、夫が昔中国に住んでた時にいろいろ集めたものなんですよ。こちらはですね、実はすごく旅をしてきたもので、知人のご両親が昔ロンドンに駐在されていた時にアンティークでお買い求めになられたものを高齢者住宅に入るっていうので全部処分する時に私が引き取らせていただきました。ランプシェードはお母様がご自身で作られたんですって。
これ何か知ってますか？これはですね、ろうそくの火を消すときにこれで炎があってこう上の部分を切り取ってついで一緒に火を消すための道具らしいですよ。はい、こちらが私の台所キュイズイヌです。私が一番力を入れたところです。こちらも前は非常に古臭い、もっと古臭い台所だったんですけども、じゃあそれを全部やり直そうって言った時に、今風の真っ白な台所が少し苦手で、なんかちょっと歯医者さん思い出しちゃうっていう感じで、もっとこう気持ちが落ち着く温かい台所を作りたくてと頭の中では考えながらも、それをどう具体的にやりたいのか決めかねてる時に、このこれはワインの箱なんですけれども、ワインの箱のこういう、名前だけが載ってる部分を、アンティークショップで売ってるのを見つけまして、その時はただ考えずに面白いと思ってまとめ買いしたんですけども、それが、下のキャブに溜まってるのを見て、もしかして全部壊すのことなく使えるものは使おうと思って、いろいろ試行錯誤してるうちにこのアイディアにたどり着いて、こことか全部白いペンキだったんですけど、それで全部取りヤスリをかけ、扉もそうです。扉も取ってでこれを自分で釘で打ち継ぎました。あとね、だからこの扉の分がまだ足りないんですけども、それもおいおいもう一気にやろうと思うと疲れてしまうし、少しずつ進化させていくそのプロセスも楽しいので、ゆっくりとまたここから一つずつこれから増えていくんじゃないかなと思います。こちらの額ですけども、これはこの地域の昔の地図なんですよ。ベルサイユって昔は、沼があり池があり湿地帯だったんです。うちの辺りは高台なので、ここに、高台のところに、今私たちの家のある辺りは大きな風車があったそうです。私のもう一つのこの、台所のこだわりは色合いですね。このマーブルはもう選ぶのにすごくもう大工さんたちを困らせたんですけども、私の気に入ったシェードが見つかるまで何回も何回も取り寄せてもらって、でようやくじゃあここで妥協し、今度はこの家具も今こういう木目調のものって少なくて、あったとしてもすごいこれも明るいベージュだったんですが、それを自分で色をニスみたいなのを塗り自分の好きな茶色に持ってきました。そして一番のこだわりはこの床ですね。こちらは、フランスはよく教会やあと古い建物の床、古いビストロの床でも使われているんですけども、キャホー・デュ・シモンっていうセメントタイルなんです。このタイルの、上部3ミリぐらいまではこの色が刷り込まれているので、何年も何十年も靴で歩いていても少しずつすり減ったとしてもこの色が残るようなタイル材なんですね。マエストロが来ましたね。花はいつもありますね。スーパーで買ったりマルシェで買ったりお花屋さんで買ったり。やっぱりね、夫が花が好きなんですよね。私がというより。でも私も昔からお花は絶やさないようにしてたかな。一人暮らしが長かったんですよ。
ででも動物は飼えなくて、そんな時にやっぱりなんか花があるだけですごいこう慰められるもんなんだなっていうのを知って以来、日本にいる時はもうほんとコンビニでもどこでもなんかもうちょっといいかもって思ったら買って、でもこだわりなくこんな感じでザッザッザッって入れて、なんか花があると家族もなんか子どもたちも別にそんな花なんてこだわり全くないけれど、動物と一緒でそこにあると少しなんか会話も出てくるし、顔も和んでいて、やっぱりすごくこういい生き物って慰めてくれるんでしょうね。ほらだってこんな大雑把な私でもこんな綺麗になりました。すごい綺麗。どこに置きましょうね。これを下に引いたらいい。ちょっとサロンに置いてみようかな。もう少し短くしてもいいかもね。でもなんかかわいそうだから今日はこの長さで。もう本当あとはマエストロアタックしないでよ。はい、マエストロと言います。シェルターからもらってきたんですよ。でなんかシェルターでは毎年犬と馬ですか、血統がある動物の名前ってアルファベットが決まってるんですよね。今年は M の年、来年は N の年っていうふうに決まってるらしくて、マエストロの年は M の年で、彼を遅く来たからもう全部こうミシェルとかなんかマータンとかいう名前は使われてて、残った名前M でこうついたのがなんかマエストロっていう名前だったらしくて。窓がたくさんあるバスルームというのが夫の夢だったようで、この寝室で私のこだわりは